GCN ジャパンのプロバイク紹介へようこそ。今回は夏の祭典でコロンビア代表のナイロ・キンタナ選手が実際に乗ったキャニオンのアニメバイクを展示されていたクロスコーヒーで撮影することができたので見ていきましょう。普段はアルケアサムシックの選手として走っているナイロ・キンタナ選手が乗るバイクはキャニオン。選手によってはいつもと同じデザインのバイクに乗っていますが、キャニオンが今回のレースのために日本を意識して用意したのはアニメのキャラクターっぽいピンク髪の美少女が描かれた1台。日本でたまに見かける己の推しを主張するバイクはだいたいリアをディスクホイールにしてそこにステッカーを貼るのが多いのですが、今回はフレームに大胆にペイントされました。このデザインは日本人のアニメーターが描いたのではなく、キャニオンの中のデザイナーによる作品で、近くで見ると瞳の部分にラメが入った塗料が使われていて本気ぶりがうかがえます。よく見ると瞳の部分とキャニオンのロゴの部分は同じ塗料が使われているようです。フレームはキャニオンのエアロロード、エアロード CFR、 コンポーネントはシマノリュラエス DI2、 リアのスプロケットは1130、フロントは5339。プロバイクのギアチョイスとしてはいつもの組み合わせですが、あの険しい明神三国峠をこのギアであの速度で登るというのですから、プロの脚力とはすごいものです。クランク調は 170mm で、ペダルはシマノリュラエス、パワーメーターはシマノ、ボトルケージはエリートレジエロカーボン、サドルはセライタリア SLR キットカルボニオのプロ供給品。サドル後部の裏には GPS センサーの取り付け台座がついたままで、シートポストにはゼッケンプレートをもぎ取った痕跡があります。足回りを見ていきましょう。ホイールはシマノリュラエス、リムハイトは 40mm、 タイヤはコンチネンタルコンペティションプロ LTD、 インナーチューブはラテックス、タイヤの幅は 25mm、 ディスクローターはシマノリュラエス、ローターの直径はフロントリアともに 140mm で、シマノ公式では非推奨なフロント 140mm ですが、体重の軽いキンタナ選手であれば大丈夫な気もしてきます。またハブの部分にはキンタナのものだと分かるようにステッカーが貼られています。コックピットを見ていきましょう。ステムハンドル一体型のキャニオンの CP0015、 ルサミンで折れてしまったハンドルから改善されたもので、ハンドル幅は裏側のボルトで固定する可変式で、バーテープはキャニオンのオリジナル。ステムの長さは 110mm、 ハンドルの幅はセンターセンターで 380mm、 サイクルコンピューターマウントは和風エレメントに対応したものが取り付けられています。それでは数字を見ていきましょう。身長 167cm のナイロ・キンタナ選手のフレームサイズは XS、 サドル高は 690mm、 サドル・ハンドル落差は 100mm、 サドル先端から STI レバーまで 620mm、 バイクの重量は 7.04kg、オーソドックスな構成でエアロフレームのディスクブレーキでありながら軽量に仕上がっていますね。体格が比較的日本人に近いので、同じ身長の方は自分のバイクと測り比べると面白いかもしれません。今回のアニメデザインのバイクどうでしたか？これからフレームに推しの絵をペイントするのが流行るかもしれません。皆さんなら誰を描きますか？コメントで教えてください。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。